正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはグサグサはまだ使えてないんだけど、うん、いや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、牛裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。それ理にかなってるね。そうだよ、偉い、ちゃんとやってる、偉い、ちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万7000円ぐらいするんじゃない。え、1万円本当に。だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラック入ってたもんね。あ、クラック入ってて、離れてる、クラック入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、接触して巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、ああ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、うん、すごいね。セクシーって昔なんだけど、セミナーもらっちゃった。あ、そう、あるよ、いっぱい。うん、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。50メーターはいらねえな。そうでしょ、うん、50メーターいらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって請求してくれるじゃん。請求中のね、だっていくらもしないよ、メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはもともと付いてたん、スポットやって、ここって、うん、スポットやってきたん。そう、なるほど、やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部、あ、そうだね、うん、どうするのこの段差とか、あれは外観はパテ、うん、なるほど、じゃあ新しいパテ使う、あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの、取っちゃない、荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど、正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはグサグサはまだ使えてないんだけど、うん、いや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、牛裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、だって裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだ、偉い、ちゃんとやってる、偉い、ちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万7000円ぐらいするんじゃない。え、1万円本当に、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラック入ってたもんね。あ、クラック入ってて、離れてる、クラック入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、うん、すごいね。で、これセクシーって昔なんだけど、セミナーもらっちゃってさ。あ、そう、あるよ、いっぱい、うん、だってセクシーじゃない、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、待ってください、買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体10メーターはいらねえな。そうでしょ、うん、うん、
50m いらねえけど石柱はえらい高いからさ適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あまあいいやそれノーコメントにしとこう、うん、だって石柱作れねえじゃん石柱のねだっていくらもしないよメーター1000円だもん 50m 買ったって5万円ないやそうだね 1m ぐらいで、うん、あそれはあの切り売りのが売ってるじゃんちょあれがだから高いんだよ、うん高いじゃない高いよだっていつもなんだっけボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50m は使わねえな、うん、これはもともと付いてたんスポット違う違うスポットやってこいつ行って、うん、スポットやってきたそうなるほどやってたけどやっぱりこうくっついてるから全部あそうだね、うん、どうするのこの段差とかあれは外観はパテうんなるほどパテじゃあ新しいパテ使うあれであとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだからだってパテ塗るときこれ荒らさないの取っちゃない荒らしてそれはすいません、うん、荒らしてほしいっては言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せるのなるほど正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょすごいのはほうぐさぐさまだ一回やってないんだけどうんいや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃんそうだよねえ裏側の方が錆びるもんあそりゃそうだねそうそれ理にかなってるねそうだ偉いちゃんとやってる偉いちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするからうんそうなん、うん、偉いね当然か、うん、当然のことなんだけどでフェンダーカバーねそうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的にも、まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど2万5000円ぐらいするんじゃないえ1枚本当にだから直すけどうんやっぱ生産量少ないからかそうあこれは、うん、これはあれだね工法とすれば当たり前だって言えば当たり前だけどよく思いついたねだって今度完全にクラッカー入ってたもんねあクラッカー入ってたよクラッカー入って離れてたもんねそれをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、接着して巻いてるわけだからそうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってましたありがとうございますそれはいいけどこれ何枚クロス何くらいあ1枚、うん、ああ。なくなっちゃったんでさ1枚しちゃったえー、だっていっぱいあったじゃんあ全部使ったようんあすごい、うんすごいで石柱って昔なんだけど、セミナーもらっちゃってたあ、そうあるよ、いっぱい、うん、安倍さんが買った方が安いかじゃあ、待ってください、うん、買った方が安いけど、でも 50m 巻きね、大体 10m はいらねえなそうでしょ、うん、50m いらねえけど、石柱はえらい高いからさ適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう、うん、だって石柱作れねえじゃん石柱のねだっていくらもしないよいメーター1000円だもん 50m 買ったって5万円ないやそうだね 1m ぐらいで、うん、あそれはあの切り売りのが売ってるじゃんちょあれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない高いよだっていつもなんだっけボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50m は使わねえな、うんこれはもともと付いてたんスポット違う違うスポットやってこいつ行って、うん、スポットやってきたそうなるほどやってたけどやっぱりこうくっついてるから全部あそうだね、うん、どうするのこの段差とかあれは外観はパテうんなるほどじゃあ新しいパテ使う、あれであとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだからだってパテ塗るときこれ荒らさないの取っちゃない荒らしてそれはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せるなるほど正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょすごいのはほうぐさぐさまだ一回やってないんだけどうんいや君のさ、うん、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃんそうだよねえ裏側の方が錆びるもんあ、そりゃそうだねそうそれ理にかなってるねそうだね偉いちゃんとやってる偉いちゃんとやってるんだうん、商品っていうのはちゃんと大事にするからうん、そうなん、うん、偉いね当然か、うん
偶然のことなんだけど。でフェンダーカバーね。それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5000円ぐらいするんじゃない。え1枚本当に、うん、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、うん、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラップ入ってたもんね。あ、クラップ入ってて、わか、離れてる。クラップ入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイスで、FRP で、バイスで止めて、うん、接触して巻いてるわけだから。そうだよね。うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何？何枚クロス？何くらい？あ、1枚。うん、ああ。なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん。あ、そう。うん、すごいね。で、セクシーっても返してないけど、セムラもめっちゃってた。あ、そう。あるよ、いっぱい。うん。またセクシーじゃん。安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、待ってください。買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。50メーターはいらねえな。そうでしょ。うん。うん、50メーターいらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、ああ。あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって請求してくれるじゃん。請求のね、だっていくらもしないよ。いメーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。ちょ、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはこれはもともと付いてたん。スポット、スポットやって、こいつ行って、うん、スポットやってきた。そう、なるほど、やってたけど、うん、やっぱりこうくっついてるから、うん、全部、あ、そうだね、うん、どうするのこの段差とか、あれは外観はパテ、うん、なるほど、じゃあ新しいパテ使う。あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの、取っちゃない、荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる、うん、なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ。すごいのはぐさぐさまだ一回やってないんだけど、うん、いや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってる。そうだよ、偉いちゃんとやってる、偉いちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。でフェンダーカバーね。そうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5000円ぐらいするんじゃない。え1枚本当に、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、うん、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラップ入ってたもんね。あ、クラップ入ってて、わか、離れてる。クラップ入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、バイスで、FRP で、バイスで止めて、接触して巻いてるわけだから。そうだよね。うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス、何くらい、あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、すごいね。で、これセクシーっても返してないけど、セムラもめっちゃってた。あ、そう、あるよ、いっぱい、うん、またセクシーじゃない、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、待ってみてください、うん、買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。10メーターはいらねえな。そうでしょ、うん、うん、50メーターいらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、ああ。あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。請求してくれるじゃん。請求のね、だっていくらもしないよ。いメーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。ちょ、あれがだから高いんだよ、うん、
高いじゃない、高いよ、だっていつも、なんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メートルは使わねえな、うん、これはもともとついてたん、スポットやって、ここって、うん、スポットやってきたん、そう、なるほど、やってたけど、やっぱりこうくっついてるから、全部、あ、そうだね、うん、どうするの、この段差とかあれは、外観は、パテ、うん、なるほど、パテ、じゃあ、新しいパテ使う、あれであとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体人だからだってパテ塗るときこれ荒らさないの取っちゃない荒らしてそれはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せるんだ、なるほど、正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ、うん、すごいのはグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや君のさ、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよ。ね。だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうなんだよ。そう。それ理にかなってる。そうだよ。偉い。ちゃんとやってる。偉い。ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん。うん。偉いね。当然か。うん。当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的にも、まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど2万7000円ぐらいするんじゃない、え1枚本当に、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか、そう、あこれは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけどよく思いついたね、だって今度完全にクラック入ってたもんね、あクラック入ってて、離れてクラック入って離れてたもんね、それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、接触して巻いてるわけだから、そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってましたありがとうございます、それはいいけどこれ何何枚クロス何くらい、あ1枚、うん、ああ。なくなっちゃったんでさ1枚しちゃった、だっていっぱいあったじゃん、あ全部使ったよ、うん、あすごい、うんすごいね、でこれセクシーって昔じゃないけどセミナーもめっちゃってた、あ、そうあるよいっぱい、うん、セクシーじゃん、安倍さんが買った方が安いか、じゃあ待ってください、うん、買った方が安いけどでも 50m 巻きね、大体 10m はいらねえな、そうでしょ、うん、50m はいらねえけど石柱はえらい高いからさ適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう、うん、だって石柱ってくれるじゃん石柱のね、だっていくらもしないよ、いメーター1000円だもん、50メーター買ったって5万円な、いやそうだね、1メーターぐらいで、うん、あそれはあの切り売りのが売ってるじゃん、そうあれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない、高いよ、はい、だっていつもなんだっけボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはもともとついてたん、スポットやって、ここって、うん、スポットやってきたん、そう、なるほど、やってたけど、やっぱりこうくっついてるから、全部、あそうだね、うん、どうするの、この段差とかあれは、外観は、パテ、うん、なるほど、じゃあ、新しいパテ使う、あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体人だから、だってパテ塗るとき、これ、荒らさないの取っちゃない荒らして、それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる、なるほど、正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ、うん、すごいのはほうグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや君のさ、うん、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん、そうだよね、だって裏側の方が錆びるもん、あそりゃそうだね、そう、それ理にかなってるね、偉いちゃんとやってる、偉いちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから、あそうなん、うん、偉いね、当然か、うん、当然のことなんだけど、でフェンダーカバーね、それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的にも、まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5000円ぐらいするんじゃない、え1枚本当に、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか、そう、あこれは、うん、これはあれだね、
あの広報とすれば当たり前だってば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッカー入ってたもんね。あ、クラッカー入ってて、離れてる。クラッカー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、バイアスで、FRP で、バイアスで止めて、接触して巻いてるわけだから。そうだよね。うん、でこの仕上げてる板金屋が、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何？何枚クロス？何くらい？あ、1枚。うん、ああ。なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん。あ、そう。すごいね。セクシーって昔ないけど、セムラムめっちゃってた。あ、そう。あるよ、いっぱい。うん。あとセクシーじゃない。安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、また見てください。買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。50メーターはいらねえな。そうでしょ。50メーターいらねえけど、脊柱はえらい高いからさ、適当に切ってさ、分けてくれる？あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって脊柱くれていいじゃん。脊柱のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね。1メーターぐらいで、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ。高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、まとめて買ってるけど、50メーターは使わねえな。これはもともと付いてたん。スポットやって、こいって、スポットやってきた。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部、あ、そうだね、どうするの、この段差とか、あれは外観はパテ、なるほど。じゃあ新しいパテ使う。あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの、取っちゃない、荒らして。それはすいません、荒らしてほしいとは言うけどさ、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ。すごいのはグサグサまだ一回やってないんだけど、いや、君のさ、性格からしてさ、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね。だって裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだよ。偉い、ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ。商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん、偉いね。当然か、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね。これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど。2万5000円ぐらいするんじゃない？え？1枚。本当に？だから直すけど。やっぱ生産量少ないからか。そう。これは、これはあれだね。あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッカー入ってたもんね。あ、クラッカー入ってて、離れてる。クラッカー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、バイアスで、FRP で、バイアスで止めて、接触して巻いてるわけだから。そうだよね。でこの仕上げてる板金屋が、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何、何枚クロス、何くらい。あ、1枚、ああ。なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。あ、そう。すごいね。で、セクシーって昔ないけど、セムラムめっちゃってた。あ、そう。あるよ、いっぱい。安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、また見てください。買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。10メーターはいらねえな。そうでしょ。50メーターいらねえけど、脊柱はえらい高いからさ、適当に切ってさ、分けてくれる？あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって脊柱くれていいじゃん。脊柱のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね。1メーターぐらいで、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ。高いじゃない。高いよ、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、まとめて買ってるけど、50メーターは使わねえな。これはもともと付いてたん。スポットやって、こいついって、スポットやってきた。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部、あ、そうだね、どうするの、この段差とか、あれは外観はパテ、なるほど。じゃあ新しいパテ使う。
あれであとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの？取っちゃない？荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ。すごいのはほうグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね。だって裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだよ。偉い。ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど。2万5000円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に、うん、だから直すけど。うん、やっぱ生産量少ないからか。そう。あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だってば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッパー入ってたもんね。あ、クラッパー入ってたって。クラッパー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、うん、すごいね。で、セクシーって昔じゃないけど、セムラもらっちゃってさ。あ、そう、あるよ、いっぱい。うん、あとセクシーは安倍さんの、安倍さんの買った方が安いか。じゃあ、うん、買った方が安いけど、でも 50m 巻きね、大体 50m はいらねえな。そうでしょ。あ、うん、50m いらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、あ、まあいいや、それはノーコメントにしとこう。だって請求してくれるじゃん。請求のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。ちょ、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん。これはもともと付いてたん。スポットやって、こいつ、うん、スポットやってきた。そう、なるほど、やってたけど、うん、やっぱりこうくっついてるから、うん、全部。あ、そうだね、うん、どうするのこの段差とか、あれは外観はパテ、うん、なるほど。パテ、じゃあ新しいパテ使う。あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの？取っちゃない？荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーっつうんでしょ。すごいのはほうグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね。だって裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだ。偉い、ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど。2万5000円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に、うん、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッパー入ってたもんね。あ、クラッパー入ってたって。クラッパー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。
だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、すごい、すごい。で、セクシーって昔なんだけど、セムラのめっちゃ。あ、そう、あるよ、いっぱい。安倍さんが買った方が安いか。じゃあ待ってください。買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。50メーターはいらねえな。そうでしょ。50メーターいらねえけど、石柱えらい高いからさ、適当に切ってさ、分けてくれる？あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。石柱ってくれるじゃん。石柱のね。だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね。1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ。うん、高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはもともと付いてたん。スポットやって、こっち行って、うん、スポットやってきた。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから、うん、全部。あ、そうだね。どうするの、この段差とか、あれは外観は。パテ。うん。なるほど。じゃあ新しいパテ使う？いい、あれで。あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる。うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの？取っちゃない？荒らして。それはすいません。うん、荒らしてほしいとは言うけどさ。うんうんうん、うん。それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはグサグサまだ1回やってないんだけど、うん、いや、君のさ、うん、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね。だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだ。偉い。ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。それだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5000円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に。だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラック入ってたもんね。あ、クラック入ってたって、クラック入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何、何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、すごい、すごい。で、これセクシーっても返してないけど、セムラもめっちゃった。あ、そう、あるよ、いっぱい。安倍さんが買った方が安いか。じゃあ待ってください、うん、買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。10メーターはいらねえな。そうでしょ。あ、うん、50メーターいらねえけど、石柱がえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって石柱くれるじゃん。石柱のね、だっていくらもしないよ。いメーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。ちょ、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ。だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはもともと付いてたん。スポットやって、こっち行って、うん、スポットやってきた。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部。あ、そうだね、うん、どうするの、この段差とか、あれは外観は。パテ、うん、なるほど。パテ。じゃあ新しいパテ使う。あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの？取っちゃない？荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはグサグサまだ1回やってないんだけど、うん、いや、君のさ、性格からしてさ、
裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、牛裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってる。えらい、ちゃんとやってる。えらい、ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん、えらいね。当然か、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど。2万5000円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に。だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、うん、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッカー入ってたもんね。あ、クラッカー入ってて、離れてる。クラッカー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、接触して巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、うん、すごいね。セクシーって昔なんだけど、セミナーもらっちゃってた。あ、そう、あるよ、いっぱい。うん、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、まとめてください。買った方が安いけど、でも 50m 巻きね、大体 10m はいらねえな。そうでしょ、うん、うん、50m いらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。セクチューでいいじゃん。セクチューのね、だっていくらもしないよ、いメーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使えないな、うん。これはもともと付いてたん、スポット、スポットやって、ここ行って、うん、スポットやってきたん。そう、なるほど、やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部、あ、そうだね、うん、どうするの、この段差とか、あれは外観はパテ、うん、なるほど、パテ。じゃあ新しいパテ使う、あれで、あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの、取っちゃない？荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや、君のさ、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、牛裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。そうだ、偉い、ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ、うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。それでね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5000円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に。だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラッカー入ってたもんね。あ、クラッカー入ってて、離れてる。クラッカー入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ、うん、あ、そう、うん、すごいね。で、これセクシーって昔なんだけど、セミナーもらっちゃってさ。あ、そう、あるよ、いっぱい、うん、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、まとめてください、うん、買った方が安いけど、でも 50m 巻きね、大体 10m はいらねえな。そうでしょ、うん、50m いらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、あ、
あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。請求してくれるじゃん。請求のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね。1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ。うん、高いじゃない。高いよ。だっていつも、なんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな。これはもともと付いてたん。スポットやって、ここって、うん、スポットやってきたん。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから、全部、あ、そうだね、うん、どうするの、この段差とか、あれは、外観は。パテ、うん、なるほど。じゃあ、新しいパテ使う、あれで。あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るとき、これ、荒らさないの、取っちゃない、荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーってんでしょ。すごいのはほうグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや、君のさ性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよね、だって裏側の方が錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう、それ理にかなってるね。偉い、ちゃんとやってる。偉い、ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。うん、そうなん、うん、偉いね。当然か、うん、当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね、これだってこれだけだって結構高いでしょ、値段的には。まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど、2万5千円ぐらいするんじゃない。え、1枚本当に、うん、だから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、あ、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって当たり前だけど、よく思いついたね。だって今度完全にクラック入ってたもんね。あ、クラック入ってて、離れてる。クラック入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バイアスで、FRP で、うん、バイアスで止めて、うん、セクスして巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけど、これ何何枚クロス何くらい。あ、1枚、うん、あ、なくなっちゃったんでさ、1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ、全部使ったよ。うん、あ、そう、うん、すごいね。で、これセクシーっても返してないけど、セムラもめっちゃってた。あ、そう、あるよ、いっぱい。うん、あとセクシーじゃない、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、うん、買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、だいたい10メーターはいらねえな。そうでしょ、うん、うん、50メーターいらねえけど、セクシーはえらい高いからさ、適当に切ってさ、分、うん、けてくれる、うん、ああ。あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって請求してくれるじゃん。請求のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いや、そうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん、これはもともと付いてたん。スポットやって、ここ行って、うん、スポットやってきたん。そう、なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部、あ、そうだね、うん、どうするの、この段差とか、あれは、外観は。パテ、うん、なるほど。じゃあ新しいパテ使う、あれで。あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる、うん、大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの、取っちゃない、荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せる。なるほど。正しく言わなくてもフェンダーカバーって言うんでしょ。すごいのはほうグサグサまだ一回やってないんだけど、うん、いや、君のさ、性格からしてさ、うん、裏側なんかやらねえのかなと思ったらさ、うん、裏側はバッチリやってるんじゃん。そうだよ。ね。だって裏側のが錆びるもん。あ、そりゃそうだね。そう。それ理にかなってるね。そうだよ。偉い。ちゃんとやってる。偉い。ちゃんとやってるんだ。うん、商品っていうのはちゃんと大事にするから。あ、そうなん。うん。偉いね。当然か。うん。当然のことなんだけど。で、フェンダーカバーね。そうだね、
これだってこれだけだって結構高いでしょ値段的には、まあパーツがないって言えばパーツがないんだろうけど2万5000円ぐらいするんじゃない。え1枚本当にだから直すけど、うん、やっぱ生産量少ないからか。そう、うん、これは、うん、これはあれだね、あの広報とすれば当たり前だって言えば当たり前だけどよく思いついたね。だって今度完全にクラック入ったもんね。あクラック入ってて離れてるよ。クラック入って離れてたもんね。それをちゃんとこう、うん、バースで FRP で、うん、バースで止めて、うん、接触して巻いてるわけだから。そうだよね、うん、でこの仕上げてる板金屋が、うん、この接着剤が欲しいって言ってました。ありがとうございます。それはいいけどこれ何何枚クロス何くらい。あ1枚、うん、ああ。なくなっちゃったんでさ1枚しちゃった。だっていっぱいあったじゃん。あ全部使ったよ、うん、おすごい、うんすごいで。これ石水って昔なんだけど、セミナーもめっちゃあ、そう。あるよ、いっぱい。うん。また石水は安倍さんが、安倍さんが買った方が安いか。じゃあ、待ってください。買った方が安いけど、でも50メーター巻きね、大体。50メーターはいらねえな。そうでしょ。うん。50メーターいらねえけど、石水はえらい高いからさ、適当に切ってさ、うん、分けてくれる、うん、ああ。あ、まあいいや、それノーコメントにしとこう。だって石油ってくれるじゃん。石油のね、だっていくらもしないよ。メーター1000円だもん。50メーター買ったって5万円な。いやそうだね、1メーターぐらいで、うん、あ、それはあの切り売りのが売ってるじゃん。そう、あれがだから高いんだよ、うん、高いじゃない。高いよ、はい、だっていつもなんだっけ、ボートなんか作るとき使ったときさ、うん、まとめて買ってるけど、うん、50メーターは使わねえな、うん。これはもともと付いてたん。スポットやって、ついて、うん、スポットやってきた。そう。なるほど。やってたけど、やっぱりこうくっついてるから全部。あ、そうだね、うん。どうするの？この段差とかあれは外観は。パテ。うん。なるほど。じゃあ新しいパテ使う？あれで。あとはもう板金で塗装屋がついてるから、うん、塗装屋がパテ塗って、うん、分かんないように仕上げる。大体でいいんだから。だってパテ塗るときこれ荒らさないの？取っちゃない？荒らして。それはすいません、うん、荒らしてほしいとは言うけどさ、うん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 、それはもう木工に任せるの。なるほど。